今メイン動画だよ。今日の動画は購入品、9月の東デーの購入品をご紹介したいと思います。この動画撮る前にこのメイクを撮ろうと思ったんですけど、スイッチを、録画ボタンを押し忘れたので別の動画でご紹介したいと思います。今回は2店舗しか行ってないんですけど、あとプチ告知もあるので、ね、早速話題、購入品紹介をしたいと思います。最初に行ったのがドンキだったので、ドンキの購入品をしたいと思います。ドンキはいつもメイクするときに使ってるこのスポンジ、これはドンキブランドのメイクアップスポンジで30個入ってるやつで、いつも新しいスポンジで清潔メイクアップ、柔らかい素材でお肌に優しい。形的にはね、こういう形の3個買いました。3個買いました。これが1点目と、2点目はね、またやっちゃったんですけど、ピュアスマイルのパック大豆イソブラボンを買いました。あとなんかドンキ入ってすぐのところに置いてあったビーズ消臭源、部屋用スイートネスフローラルな香り。開け。ね、こういうね、なんかさ、なんか最初のせいかちょっと臭い。逆だった。ちょっとね、なんで私これを買ったのかわかんないんですけど買ってました。100円だったから買った洗濯槽クリーナーですね。洗濯槽クリーナーは私は忘れすんごい忘れた頃に1回、1年に、3回ぐらいはやってると思う。3回以上はやってるんですけど、を 1本買いました。100円だったんで。あとは、チーズパイと、あと、何だったっけかな。チーズパイと、なんか、おかきみたいなのを買いました。これでドンキの購入品は終了で、で、続いてが、トライアルで買った、たものをご紹介したいと思います。トライアルは食料品は基本的に買って、でご紹介するのがプラチナレーベルから出てるプラチナモイスト化粧品、化粧水、輝く美しいプルプルツヤ肌を2本買いました。2本。これとなんか前髪が気に入らない。とちょっとね、直して
で、サンカットのウルトラ UV プロテクトスプレー。ピンクと、もうなかったので、青の方は車に入ってるんですけど、に塗ってます。私は首とか、首と、腕に塗ってます。顔はあんまり強いのはつけたくないので、このご紹介はしてなかったんですけど、ビオレのサラサラ UV マイルドケアミルクの30を使ってます。これは化粧水塗ってとかスキンケア終わってから塗ってます。別の動画で私が毎日使ってるやつもご紹介したいと思います。あとは唇を塗る前に塗ってる、なんだったっけ、リップがいつの間にかなくなったってっていうか、どこかに多分あると思うんですけど、私はよくなくすので、どこにあるかわかんないんですけど、買ってきたんですけど、箱から出すの忘れたので、ね。メイク動画とかで出てくると思うので、そちらで、いつもの、なんか安いやつですね。名前がもう今名前出てこないんですけど、で告知部門に、告知っていうか、来週携帯が遠い、来週、今日10月1日なんですけど、来週の7、8に、いいよ、ちょうど iPad が、私のインスタとか、一部の人は LINE 見てると思うんですけど、電波が入ってこない。仙台のよさこい祭り、すいません。ねえ、スタンド買い、三脚買いたいんですけど、なかなか、なんなんだよ。なかなかいいスタンド、値段とのバランスが取れなくて、に参加することになったっていうか、よさこいに出るわけじゃなくて、飲食店ブースに行くことになって、それに行くっていうか、うちのお店が出店しててることになったので、お近くにお住まいの方、いや、遠くだけど、その日って体育の日のある3連休なので、よさこいに見に来るっていう方もいると思うんですけど、よかったらうちのお店に、な、場所的には、うちらがお店が出す場所は、仙台市役所の本当に目の前なので、よかったら、私は2日間いますし、泊まりに行く、ちょっと歩いて会場から1、2分のところに泊まるので、その前の日ぐらいに、金曜日に、一泊なのであんまり荷物はないんですけど、パッキング動画もプチッとやりたいと思います。こんな感じで買ったものと、プチッと予告、告知、なんて言えばいいんだ、
をご紹介しました。ご視聴ありがとうございました。次の動画でまた会いましょう。バイバーイ。まあ余談なんですけど、今からちょっとね、よさこはちょっと結構予想で75万人ぐらいの人が来るらしいので、あれちょっとね、髪の毛を染めに行こうと思います。ちょっと3ヶ月ぐらい染めてなかったんで、今から床屋さんに行って染めてきます。本当にバイバーイ。